玉光素材の太刀、ことかかるくもなきを作ってみました。作り方を解説しますので、皆さんもぜひ作ってみてください。こんにちは、コスプレイヤーの逆ヨガだよ。今回は、モンハンに登場する太刀のことかかるくもなきを作ってみました。ご覧の通り、鞘も作ってます。長いので、鞘から抜くだけでも一苦労ですね。この太刀は刃の模様がとても綺麗でかっこいいですよね。というわけで作り方を解説していきたいと思います。それではクエストスタート。工作用紙から刃のパーツを切り出します。工作用紙1枚では長さが足りないので、複数枚の工作用紙を糊で貼り合わせて長い工作用紙を作ります。貼り合わせたものから刃のパーツを切り出します。工作用紙は工作用の硬い紙です。100均やホームセンターで買えます。切り抜きが終わりました。COS ボードという材料から残りのパーツを一通り切り出します。COS ボードとはコスプレ造形向けのボード素材です。軽くて柔らかいですが、簡単には破れません。曲げても折れません。アニメショップ、東急ハンズ、大型手芸店、一部のホームセンター、Amazon や楽天で買えます。型紙を使って切り抜きます。型紙のリンクは動画の説明欄にあります。一通り切り抜きが終わりました。COS ボードはダイソーの EVA スポンジシートやコスプレボードといった他のボードでも代用できます。各種ボードの販売店などを動画の説明欄にまとめてあります。まずは刃を作ります。工作用紙から切り出した刃と COS ボードのパーツを瞬間接着剤で貼り合わせていきます。貼り残しがあると後で浮いてきたりするので、しっかりと密着させていってください。園芸用の棒を芯として使います。畑などで使われている棒ですね。ニッパーで程よい長さに切ります。中には鉄の棒が入っていてとても丈夫です。この後曲げるので皮を剥いて曲げやすくしておきます。園芸用の棒は100均やホームセンターで買うことができます。先ほど接着した COS ボードに沿わせる形で曲げます。机の角に押し当てて少し力を入れると簡単に曲げることができます。曲げ終わりました。曲げた棒を瞬間接着剤で刃に接着します。続けてもう一枚の刃を瞬間接着剤で接着します。瞬間接着剤を多用しますが、100均のもので OK だよ。刃先をボンド G17 で貼り合わせていきます。ボンド G17 はホームセンターや100均で買うことができる接着剤です。工作用紙の切れ端をハケ代わりに使って接着していきます。峰の先端部は空洞になってますので、グルーガンをたっぷりと盛り付けて埋めてしまいます。グルーガンとは樹脂のスティックを熱で溶かして打ち出す道具です。ホームセンターや100均で買えます。刃の根元に COS ボードのパーツを瞬間接着剤で接着します。これで刃の組み立て完了です。逆ヨガ！モンハンの動画は他にもいろいろあります。よければこの動画の後にでも他のものも見ていってくださいね。つばを組み立てます。3枚ある COS ボードのパーツを瞬間接着剤で接着します。カッターで形を削り出しておきます。あらかじめ型紙を使ってどのあたりまで削り出すかマーキングしてありますので、それを目安に削っていきます。縁取り用の COS ボードのパーツを瞬間接着剤で接着していきます。出っ張った部分を再現するために、厚めの COS ボードを三角形に切り出していきます。4つ切り出して瞬間接着剤で接着します。これでつばの組み立ては完了です。柄を組み立てます。まずは3枚ある COS ボードのパーツを瞬間接着剤で接着します。端が角ばったままだとおかしいので、カッターナイフで斜めに削っておきます。柄の中央にある装飾パーツを加工します。ハンダゴテの熱で筋を彫ります。ハンダゴテはホームセンターやダイソーで売っています。臭気が出ることがありますが、健康に悪いと思いますので吸わないようにしてください。換気を良くして作業してください。細かな装飾パーツを瞬間接着剤で順次接着していきます。これで柄の組み立ては完了です。
刃の根元にある鱗のパーツを組み立てます。まずは COS ボードのパーツを瞬間接着剤で接着します。カッターナイフで削り込んでいって形を出していきます。ハンダゴテを使って無造作に傷跡を作っていきます。これで組み立て作業は全て完了です。次は塗装に行くよ。造形ベースを塗ります。造形ベースとはコスプレ造形向けの塗装下地です。これを塗ると塗料ののりが非常に良くなります。COS ボードとセットでよく販売されております。ジェッソなどのアクリル絵の具の下地や水で少し薄めた木工用ボンドで代用することもできます。造形ベースが乾いたら、まずはベースカラーとして黒や灰色を塗ります。ラッカースプレーはホームセンターで買いました。まずは刃から塗っていきます。刃を銀色に塗ります。動画ではエアブラシを使ってますが、ラッカースプレーなどでも構いません。お好みの方法でどうぞ。塗料はプラモデル用塗料のミスターカラーを使ってます。ミスターカラーもエアブラシもおもちゃ屋さんの模型売り場で売ってます。色を塗り分けるためにマスキングテープを加工します。まずカッターマットにマスキングテープをいくつか貼り付けて、型紙を使ってマーキングしていきます。それをカッターナイフで切り出します。マスキングテープはホームセンターやおもちゃ屋さんの模型売り場で売ってます。一通り貼り終えました。次は薄いピンク色を塗っていきます。再びマスキングテープを加工していきます。花びらのような形のマスキングをたくさん作っていきます。切り抜いたものを1枚ずつ貼り付けていきます。一通り貼り付け終わりました。両面とも貼り付けてあります。エアブラシで赤紫を塗っていきます。続けて今度は普通の紫をほんのりと上半分ぐらいに塗っていきます。花びらのマスキングを剥がしていきます。すると最初に塗った薄いピンク色の層が出てきます。花びらの内側にほんのりと濃いめのピンク色を塗っておきます。ここまで来たら一番最初に貼ったマスキングテープを剥がしておきます。紫色をうねうねと塗りつけていきます。こういう細かい塗りはエアブラシじゃないと厳しいと思うので、持ってない方は筆でやってみてください。端を金色に塗ったら刃の塗装はこれで完了です。つばを塗っていきます。まずは白を塗ります。続けて紫を塗ります。残った部分は筆で金色に塗っていきます。柄を塗ります。まずはピンクを塗ります。そして金色を塗ります。鱗を塗ります。灰色に黄色や白を混ぜたものを筆でざっと塗ります。黄色を少し混ぜた白を塗ります。そして今度は真っ白で塗っていきます。最後に縁の方をピンク色で塗っていきます。塗装はこれで完了です。逆用が動画の補足情報や型紙データ、作業時の注意点などをサイトでまとめてます。これから作る人は必ずサイトを見てくださいね。サイトのリンクは動画の説明欄にあるよ。柄に平たい紐を巻いていきます。平たい紐なら何でも OK です。詳しい巻き方は過去にアップした2本との動画を参考にしてください。説明欄にリンクを貼っておきます。残った下半分も巻いたらこんな感じです。つばに穴が開けてあるので、そこに刃の棒を通して瞬間接着剤で接着します。棒にボンド G17 を塗って柄を押し込みます。最後にグルーガンで鱗を接着したら、これにて剣は完成です。全長は215センチ、重量は600グラムとなっております。中に鉄の棒が入っているので非常に丈夫です。簡単なことで壊れることはありません。抜刀攻撃から一連のコンボを一通り決めて、鬼人兜割りを決めても大丈夫です。鞘を組み立てていきます。まずは複数枚あるパーツを瞬間接着剤で貼り合わせて一つにしていきます。端を斜めにカッターで削り込んでいって角度をつけていきます。削り終わりました。鱗を作っていきます。大きく切り出した COS ボードにあらかじめ型紙でマーキングしてありますので、それを元に切り出していきます。一通り切り出し終わりました。ハサミを使って1枚ずつ角を落としていきます。
ちなみに、鱗は片面で120枚、両面で合計240枚あります。動画だと一瞬ですが、一通りやるのに2時間ほどかかってます。今度は鱗を1枚ずつ瞬間接着剤で本体へと接着していきます。こちらは3時間ほどかかりました。地味な作業の連続ですが、モンハン好きの皆さんならレア素材狙いで同じモンスターをひたすら周回するなんてことはよくあると思いますので、そういう気分で乗り越えてもらえればあっという間に終わると思います。ハンダゴテを使って傷跡を掘っていきます。中央と端に装飾パーツを瞬間接着剤で接着します。これで組み立て完了です。次は塗装に行きます。剣の鱗のパーツと同じような手順で塗っていきます。造形ベースを塗った後、真っ黒に塗ります。白と黄色を混ぜた灰色を塗ります。黄色を少し混ぜた白を塗っていきます。純白を塗っていきます。鱗の半分ぐらいをピンク色に塗っていきます。さらに一部の鱗に紫を塗っていきます。装飾部に金色を塗っていきます。逆用がサブチャンネルで日々の制作レポートを載せてます。動画の説明欄にリンクがあります。鞘に巻いてある帯を作ります。手芸店で買った布を切り出します。アイロンで端を折ります。そしてミシンで縫い上げます。ラッカースプレーを吹き付けて使い込んだ感じに仕上げます。最後にこの帯を巻いたらクエストクリアです。鞘の全長は168センチ、重量は 1.2 キロです。制作時間は50時間、材料費の目安は6000円です。50時間というと長いように思いますが、モンハンのプレイ時間に比べれば大したことないですね。クエストスタート。リオレンス借りたいと思います。というわけで今回は久しぶりにモンハンの武器を作ってみました。モンハンの武器はやはり作り応えがありますね。サンブレイクも出ますし、続けてモンハンの武器を作りたいと思います。次は総中根を作ります。両中も作りますよ。お楽しみに。動画の内容に関して質問があればコメントでお気軽に書き込んでくださいね。よろしければチャンネル登録お願いします。それでは次の動画でまたお会いしましょう。またねー。